そうそう、これか。じゃあ、あれ初めてだからどれが一番いいですかね、はい、どれが一番おすすめですかね。あったかい、冷たいのか。あったかいです。何これ、ぶっかけそばっていうのは何なんですか。うどんじゃなくてそばもあります。そばもあるんですか。そばもあるんです。何が、とりあえずこれが有名だというのを知る。取り放題、取り放題。あったかいだろ。お肉だったらもうかけんどんがおすすめで。あ、かけんどんね。冷たかったら油が少なくなる。なるほど。これはこれ注文して、でこれも自分でバッとってでお会計すると。了解です。じゃあ俺はかけうどんだな。ショーだな。何も閉めないと広いよ。そうで、あ、はい、そうで、はい。ありがとう。盛りたい方だよね。いっぱい来た方がいい。それで小材210円だよ。ショーは大きいな。ね、はい、ありがとうございます。持った方がいい、いっぱい。うん、一人でやってるんですか。何で笑っとるの。いや、なんか思う気満々の動きしてるなと。すーごい笑ってる。結構かなり山盛り。あ、来ちゃった。これ入れた。うん、あ、そう、食べていいよ。もう考えてる。かぼちゃ食べる。わぁ、ソーセージね。お金払わんとかね。お金が高い気がしよう。写真撮った？まず最初、普通なのかな。あー、そうですね。麺は太麺やな。太いね。あ、もう持っただけしっかりしてる。うん、めっちゃ。肉は豆？うん、うん、肉は豆だな。
か。あ、肉入れることにすぐ変わるな。やっぱり来たな。何に来た。